例えば車なんかどうですか？車、自動車。はい、自動車。自動車ですか？でもまあ F1 のレーシングカーなんですよ。全然見逃し。見逃しじゃないですね。まあとりあえずレーシングカーで。じゃあ来ましたほら。あレーシングカー。でもね、今ね、やっぱレーシングカー1台じゃ足りない。予選でしたね、予選。決勝だね、これ何台も来る。何台も来ますからね。今年の決勝しますね。すごい接戦状態。接戦で。団子状態。固まって向こうから。これはちょっと皆さんクイズその3。